セル神戸は9日、神戸市の和田神社で恒例の必勝祈願を行った。新型コロナ禍の影響で報道陣に公開されるのは3年ぶり。19年度の天皇杯獲得以来、2つ目のタイトルへ、吉田高校監督、45以下、選手、スタッフら約60人が揃って祈願した。今季も主将を務める MF アンドレス・イニエスタ、38は、神妙な面持ちで神前で必勝を誓った。チームは1月下旬まで沖縄キャンプを行った。その後は神戸に戻り、2月4日の J3 松本山雅とのプレシーズンマッチは、FW 大阪の2発で快勝している。今季開幕は18日のアビスパ福岡戦、ノエスタ。